ミュージシャンは金を追いかけろ。はい、キーサーです。こんにちは。僕は今までミュージシャン業界ではタブーとされるお金の話、いわゆるギャラの話を何度もしています。なぜかというと、僕のいるここロサンゼルスではミュージシャンが立派な職業として認められ、そして僕らもそのことを自覚して音楽に向き合っているからです。僕は AFM、 アメリカンフェデレーションオブミュージシャンズ、いわゆる音楽家の労働組合ユニオンに所属しています。こんなツイートを昔にしました。もしかしたら皆さんもご存知の世界の一流ドラマーと同じところに僕の名前があります。大げさに言うと、彼らとここロサンゼルスでドラマーという椅子取りゲームを13年間やってきました。ミュージシャンで稼ぐということは、相手の欲しいものを提供できるから、その対価としてお金を得ることができる。そのためにはお金を払ってくれる相手が求めていることをしっかりと見極める必要があります。それがリズムだったんです。最初は家賃を払うために音楽の仕事を始め、それがいつの間にリズムを追求することにつながっていきました。僕を含めて今自分が取り組んでいることをもっと上達させたいという気持ちは誰しにもあると思います。僕はドラマーとしてこれまでアメリカで生きてきたので、やはり僕が上達させたいのは、 YouTube ではあまり言いませんが、やはりドラムに関係することであることは間違いありません。ただ僕が興味があるのはドラムセットという楽器ではなく、僕らミュージシャンが扱うリズムというもの、楽器のテクニックをつけることにもちろん憧れはありますが、ドラマーが欲しているテクニックと音楽自体、それにまつわる人たちや音楽ビジネスが欲していることは大きく違い、そのギャップを埋めていった方がここロサンゼルスでのサバイバル戦術としては正解でした。よってロサンゼルスで生き残っていく戦術として、ドラム脳を捨てる必要があったんです。ドラム脳を捨てるというと少し過激に聞こえると思いますが、無理やりドラムから離れたわけではなく、全くドラムと関係なさそうなことが実はドラムと大きな関係がある。これが面白くてたまらなく、結果的にドラム脳ではなくなり、今のハマりにはまっているリズムの研究になりました。好きなことでお金を稼ぎたかったら、さまざまな分野の一流の人の考えを取り込んでみるというのが僕の大好きなサバイバル戦術で、当たり前ですがネットや YouTube に日本人がアメリカでフリーランスのドラマーとして生きていく方法なんてものは、僕がアメリカの音楽学校を卒業した時には全くなく、まあ今でもありませんが、尊敬するここロサンゼルスの大先輩沼澤隆さんのインタビューを探すくらいで、誰からも教えてもらうことはありませんでした。しかしミュージシャン以外でアメリカで活躍した日本人というのは結構大勢いて、その方々から何かしら日本人としてどうやってアメリカという舞台で活躍できるかというヒントが欲しかったんです。その中で選んだのが、僕の時代ですとメジャーリーガーイチロー選手、実際に彼が出ている試合に何度か足を運び、 WBC ワールドベースボールクラシック、日本が逆転して優勝した時、僕はその球場にいました。イチロー選手の言葉を集めた本なども何冊か手に入れ読み漁りました。これらの本は野球のテクニック本ではなく、彼がどうアメリカで野球に向き合っているか、イチロー選手から僕はミュージシャンとしての人生の使い方を学んだような気がします。楽器のテクニックとミュージシャンとして生き残っていくか、この戦略は全く別。いきなりメタリカのオーディションを受け、
来月からワールドツアーという夢も捨てがたかったのですが、まずは明日の食べ物、来月の家賃を稼がなくてはいけません。その結果、ロサンゼルスの音楽学校を出て、去年の3月まで僕はドラムだけで生活を賄うことができました。もちろん幸運が重なったということもありますが、そこに全く戦略がなかったわけではありません。その戦略は楽器の専門書から得たわけではなく、全く別なジャンルの一流選手や他のビジネスパーソンから学びました。この本、サイコサイバーネティクス、これは何度も紹介している美容整形外科医が書いた心理学の本です。美容整形と心理学、一見全く別なジャンルに聞こえます。実際にこの本の著者出版した際に大きく叩かれたそうです。専門家でもないやつが心理学に口を出すなと。しかしこの本は大ヒットし、1960年代に発売されたのにもかかわらず、今でも増刷されるロングセラーの本です。この本の中で僕の心を射抜いた言葉がこちら。専門家からは、その道の革新的なアイデアはもう出ない。この言葉が今の僕の発信やリズム研究を支えています。僕の状況に当てはめると、ドラマーからは、その道の革新的なアイデアはもう出てこない。ドラマーとして絶対に必要なリズムを操るということのアイデアは、ドラマーからはもう出てこないとも言えそうで、もっと広い目で見ると、ドラムだけでなく様々なことがリズムと関係していると考えた方が、多角的により深くリズムというものを研究でき、人生の充実度は増すと僕は思います。これにより僕の発信は一切ドラムでリズムを説明しない今のスタイルになりました。これはドラマーとしてロサンゼルスでお金を稼ぐビジネス戦略から出来上がったものです。ジェフ・ポカーロの名言、金を追いかけろ。これはまだ当時駆け出しだったドラマースティーブ・フェローンが、ロサンゼルスで生き残っていくためにはとの相談に、ジェフがハリウッドのピザ屋で答えた言葉です。ビジネスイコールお金を稼ぐとの短い計算式ではなく、お金を稼ぐイコール生き残るための戦略、まず相手が求めていることを的確に判断し、その提供できるもののクオリティを上げる、でやっとビジネスになりお金になる。何が求められているのかも分からず、楽器のテクニックのみにフォーカスすることは、サバイバル戦術としてはあまり成り立ちません。僕が今している好きなこと、ドラムの仕事、リズムの研究というバラバラの歯車は、実は全て連動できるんです。その一個一個のバラバラの歯車を連動し、動かすために必要なのが、好奇心という小さい歯車。それはお金という潤滑油があれば、ミュージシャンとして大きく前に進むことができます。ロサンゼルスの音楽環境が日本より優れてるとは言いませんが、少なからず僕はこのロサンゼルスの中のミュージシャンのお金の風通しの良さが本当に好きです。その中で音楽をやる、何か違いが生まれるのは不思議ではありません。だからこそ、もっとお金の話ができる風通しのいい環境を作る必要があるんではないかと僕は思います。この考えで僕はリズムやグルーブをミュージシャンという職業から研究しています。あなたのリズムへの好奇心を爆上げします。僕のリズムのオンラインレッスンを受けてくれた方がもうすぐ140名になりそうです。興味がある方がいれば、説明欄に僕の連絡先を載せておきます。リズムのオタク集団の集まり、リズムだもんで、リズムのオンラインコミュニティやっています。こちらは今100名を超えるリズムのオタク、いや賢者が集まって、毎日毎日リズムの熱い話をしています。こちらも説明欄に概要を載せていますので、僕に連絡ください。 Twitter のフォローとブログもよろしくお願いします。最近話題のクラブハウスもやっています。あとラジオもこそっとやっています。
すべて説明欄に概要を載せておきます。それではロサンゼルスから桐沢がお金の大事な話をしてみました。ではまたね。